じゃあちょっとディズニーなの洋楽なのマニアックな感じが続きましたので、私のお箱を歌いたいと思います。今日は8時15分ぐらいまでやろうかな。この曲が終わったらオリジナル曲をぜひ披露させてください。それでは月見草という曲を歌いたいと思います。聴いてください。愛と別れ繰り返すたび私の大好きなバンドノーベルガイドさんの月見草という曲でした。先日彼らの、ライブを見に行ったんですけども、改めてやっぱり本当にすごいなと思って、
私もね必死こいて皆さんにチケットをお届けして、最高の音楽を最高の環境で皆さんに聴いてもらえるように、こんな雑音がないところで綺麗な音をね皆さんに届けられるようにやっていきたいと思いますので、今日もラジオライブ来ました。皆さんぜひぜひ7月7日のチケットをゲットしていただけたら嬉しいです。改めまして市川きよりです。よろしくお願いします。ありがとう。